皆さんこんにちは。大家好、タイカーホウネナムコムさん。台湾ダーと台湾を応援する会です。台湾を応援する会は2013年に日本で発足した NPO です。台湾の存在をアピールするため、台湾本島を形取ったキャラクター台湾ダーを各地に派遣したり、 SNS で台湾の本土文化に関する情報を発信したりするのが主な活動内容です。また LINE スタンプやオリジナルグッズの制作販売も行っており、売上の一部を台湾の本土言語推進団体へ寄付しております。台湾で大規模災害が起きた際には募金活動などを通じて直接台湾を応援します。さまざまな活動を通じて台湾の存在を世界にアピールし、もっとたくさんの人に知ってもらおうというのが活動の主な目的です。台湾ダーのグッズはすべて台湾製か日本製。売上の一部は台湾の本土言語推進団体へ寄付されます。可愛いだけではなくて役に立つものが多いのも特徴です。Facebook のフォロワー数は3万5千人以上。 X や Instagram でも台湾文化に関する情報を発信しています。 LINE スタンプも現在7種類以上が販売中。台湾で使われている言葉がいっぱいです。ぜひダウンロードして使ってみてくださいね。YouTube では台湾ダーの出演レポートだけではなく、本土言語系の動画も配信しています。台湾語、ハッカ語、ブヌン語などここでしか学べないような言葉がたくさんあります。ぜひ見てみてくださいね。台湾語に関してはなんと無料の学習アプリまであります。お子さんでも楽しく台湾語の基礎的な語彙が学べます。咱来学生活01起床去便所洗面洗嘴对食早顿对做工课对台湾語のローマ字表などオリジナルの台湾語教材も配信しています。2022年にはクラウドファンディングを通じて台湾語のローマ字を学べるカルタを制作しました。このカルタは台湾の教育部を通じて台湾全国の幼稚園に配ることができました。このように様々な形で台湾を応援する会です。ご支援よろしくお願いいたします。